今や SDGs という言葉を知らない人はいないのではないでしょうか。持続可能な社会を実現させ続けるための目標のことで、藤沢市でもその取り組みを行っているんです。今回のキーワードは藍染めです。SDGs、 持続可能な開発目標の視点に立った取り組みが必要とされている今、藤沢市においても2021年10月に藤沢市 SDGs 競争指針を策定し、市民や地域団体、市民活動団体、大学、各種法人、企業などと協力しながら SDGs の取り組みを進めています。その取り組みの一つとして、企業などとの協力のもと、販売在庫や古い衣服などを藍染めしリユースする活動、藤沢ブルーハンズプロジェクトがスタートしました。その取り組みを進めている環境総務課の方にお話を伺いました。この藤沢ブルーハンズプロジェクトというものはどういったものなんでしょうか。はい、藤沢ブルーハンズプロジェクトでは、今藤沢シティラブで注目されているアパレル商品と海と空の色である藍色をコラボレーションしています。このプロジェクトではですね、今 SDGs に関連している3つの目標があります。1つ目はですね、ゴミの減量になります。衣類はですね、古くなったり汚れてきてしまったりすると捨てられてしまうことも多いと思うんですけれども、それを藍染めすることによって鮮やかな藍色のですね、クールなアイテムに大変身します。リユースをすることによってゴミの減量につながりまして、環境問題の対策となっております。2つ目は価値の創出になります。藤沢の象徴である海だったり空だったり、その色の藍色、その藍染めをですね、障害者の方々に行っていただくことで、アパレル商品自体に付加価値を与えまして、障害者雇用のですね、促進を図っております。3つ目は藤沢市のシティプロモーション活動に寄与してもらうことです。藍染めした商品はですね、藤沢市内の企業であったりとか団体さんであったりとか、そういったところにですね、制服として提供しています。今後もですね、賛同いただける企業さんであったりとか団体さん、そちらをどんどんですね、拡大していきまして、藤沢ブルーハンズプロジェクトをですね、もっと拡大していきたいと思っております。今ね、藍染めっていうお話ありましたけど、今日上田さん来てらっしゃるのもこれ藍染めですか。そうですね、私がちょうど事前にですね、自分で染めたものを今回着用させていただいてます。ご自身で、はい、すごいいい感じに染まってますね。ありがとうございます。こちらの素敵な藍染め T シャツはどのように作られているのでしょうか。実際に藍染めをしている桐原町の麦工房に向かいました。こちらで作業されてます。こんにちは。こんにちは。作業中すいません。まさにこちら今藍染め作業中ですね。私初めて見るんですけど、大きな器が、この前すいません、今これはどういう流れで作業されてるんですか。これは今、はい、こちらの今度はローソンさんで発売されるシャツ、藤沢、はい、シティ、藤沢シティプロジェクトのシャツ、はいはい、それを藍染めをしてるっていう作業になります。もともとこういうデザインの T シャツだったものをこれから藍染めしていくってこと。へえ、すごい、もうだいぶね、色が変わってきて、これ一つ一つこう役割というか流れがあるんですか。そうです、これは実際その天然藍が入った、はい、染料になっていて、うん、でその後水洗い、はい、で最後はクエン酸が入って色止めをしてるっていう作業、一連の作業。藍染め工程を教えてくれたのは、日本伝統の藍と現代左官を世界で初めて融合させた藍刺し、守屋麗太さんです。独自の技法でアート制作や建築を行っている方なんです。今日作業されている方は、はい、3名いらっしゃいます。はい、ブルーハンドマスター3名ですね。はい、っていうのはどういった形でこう集まってこられたメンバーなんですか。もともと僕がちょっとその今回のブルーハンドプロジェクトっていうのを発案して、その時に藤沢市の方と環境課とかいろんなところにご相談させてもらった時に、
その何が必要なのかなと思った時にやっぱりやる人、うん、あと場所、はい、でそういうのどうしようって言った時にその藤沢資源組合さんというご紹介いただいて、で藤沢資源組合さんがもともと障害者雇用のところで彼の、あの雇用としてちゃんとここでいたんですよ。で僕がそのやってるプロジェクトでこういう藍染めをしたいんだけれども、あのそういった、まあ、賃金のボトムアップも含め、あの障害者雇用多様性を認め合うとかいろんなことあるけれども、一番やっぱ彼らがそのワクワク楽しく仕事できるその生きがいとか働きがいっていうのをあの提案というか、まあ、僕らがこう提供できたらいいよねっていうところで、で最初一緒にやり始めて、はい、まあまあご覧の通り、はい、すっごい上手なんですよ。いやそうです、手つきがもう実際どうですか、こう作業されて。楽しいです。楽しいですかもう楽しそうなのが溢れて障害者の雇用も生み出している麦工房、実際に雇用をしている資源循環協同組合の代表理事である金田さんがその思いを語ってくれました。麦工房で働いている方っていうのはどういった皆さんなんでしょうか。あのここのリサイクルプラザ藤沢で働いている人たちが、またあの麦工房という工場がありますので、そちらであの働いている方々になります。今回こういったプロジェクトを通してまた新たな働き口というか、こういったそうあの障害者雇用の創出というふうになっていると思うんですけど、はい、そういった部分ではどうお考えですか。はい、あのまあ、私どもはあれですね、あの神奈川県で SDGs パートナーズ登録としてまして、やっぱりあの今現在 SDGs という流れがあると思うんですけれど、そちらの部分でなんとかやっぱり、まあ、さらにあの協力できないかということがございまして、で、まあ、SDGs の、 あの目標でありますあの誰一人、まあ、取りこぼさない、それであと持続可能な社会の実現というのをあのちょっとまあ体現したくて、でその部分で障害者の方もやっぱり取りこぼしちゃいけないと、その部分がありまして、あの障害者の方がもっと仕事ができるのないのかと、雇用の創出も図りながら職業をいろんなことができるという部分を考えて、今回を障害者雇用の部分をさらにまた増強して増やしている次第でございます。じゃあまさにまたこう選択の幅が一つ広がったということなんですね。はい、洋服を藍染めすることで雇用や付加価値を生んでいる藤沢ブルーハンズプロジェクト、そのプロジェクトに賛同し洋服を提供しているのが鵠沼花沢町にあるアパレルショップラファイエット藤沢なんです。お邪魔します。あ、すごいおしゃれな服屋さんですね。いろいろたくさん商品ありますけども、ご覧ください、もう真正面に入ってきてすぐに藤沢シティとたくさんの商品が並んでます。藍染めされてるものもたくさんありますね。あ、うん、こんにちは。こんにちは。すみません、お邪魔しております。すごい、これもうお店入ってきてすぐ正面にこちらありますけども、はい、常にここにこういった商品置いてある。藤沢シティはそうですね、もともとうちのお店が今19年目 の、 あのアパレルブランドやってるんですけれども、はい、そこで何かアパレルとして地域に貢献できないかなっていうところで、まあ、こういう藤沢シティっていうアイテムを始めてまして、一応あのこの売り上げの一部を藤沢市に寄付するっていう形であの活動しています。じゃあもう地域貢献されてるということなんですね。はいはい、でこういった色の T シャツとかありますけども、うん、はい、じゃあお店の商品をこう提供して藍染めしてもらってっていう形なんですか。はいはい、そうですね、うんうんうん、一応お店にあったこういう白い T シャツだったりを染めてもらって、はい、こういった形に。へえ、じゃあもう同じものは一つもプリントじゃないってことですもんね。そうですね、一個一個やっぱ表情が違うので、うん、まあお客様も選べるというか、うん、そういうところはまたいいのかなっていう。はい、ラファイエット藤沢は藤沢シティのロゴ入りエコバッグなどをデザイン販売して、市の PR 活動やプラスチックごみ削減に協力しています。またその商品は本庁舎1階ローソンにも並び、市役所に来たことがある方なら一度は見かけた方も多いのでは。3月1日からは藍染め商品も並ぶとのことなので、ぜひ足を運んでみてください。そしてもう一つ、このプロジェクトに賛同した企業が。素敵なユニフォームですね。ありがとうございます。はい、こちらの従業員の皆さん同じものを着ていらっしゃるんですか。そうですね、はい、こちらはどうしてこう従業員の皆さんでこのユニフォームを揃えようってことになったんですか。もともとね、藍染めやりたいって思っ
藍染めの服を作りたいと思ってたんですよね。これが、今回のコンセプトに、そういうお話をいただいて、これはもう最高だっていうことで、はい、できるまでちょっと心配だったんですけど、うん、できたらこんなね、みんな一個一個違うもので、はい、本当良かったなと思ってます。従業員の皆さんとかこうお客さんの反応とかはいかがですか？皆さん結構褒めてくれますね、はい、かっこいいとかいいとか。現在吉田さんが経営する企業では2店舗で藍染めユニフォームを導入しているそうです。今回のこのプロジェクトに賛同されて、はい、一緒にやってらっしゃると思うんですけども、はい、それはどうしてなんでしょうか？ちょっと目的がすごい、コンセプトが合ってたっていうところですかね、うん、例えばこれが汚れたらまた藍染めをしていくとか、そういう SDGs の考え方とかもすごい合ってたし、障害者の方がやってくれるっていうのもまたすごい良かったなって思ってます、はい、今まだ2店舗しかやってないですけど、全部の店舗5店舗分この藍染めにしていきたいなって思ってます。最後に改めて環境総務課の上田さんに今後の展望を伺いました。今後はですね、こちらの藍染めっていうのが藤沢市内でどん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 認知をされていって、一般の方々が市内でこちらのTシャツを着ていただける、そういった利用がどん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 進んでいくと、障害者の方々がどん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 染めていただけるっていうところで、障害者雇用の方にもつながっていくと思いますので、ますますね SDGs をこう守っていきつつ、いろんなアイテム生まれて、また皆さんのねこうつながりとして広がっていくといいですよね。広めていってください、この素敵な藍染めアイテム。ありがとうございます。期待してます。ありがとうございます。